イニーキャンプビレッジに到着。さあ、いいね。出るとき曇りだったんだけど晴れたな。よし、初テント。テント設営完了。よし、初めてだからな。中入ってみよう。さあ、こっち傾斜にちょっと傾斜になってんのか。あ、分かった分かった。あ、ちょっと寝てみて分かったけどちょっと斜めになってる。まあいいか、大丈夫だ。オーナーから特別に許可をもらってます。あ、やばい。いいっすよ。今入った？入ってます。大丈根元からこれヒノキ？はい。杉？すげえいい香りする。ヒノキです。すげえ切りながらすげえいい香りする。すげえよく切れる。帰ってきた。これ林業大変だわ。大変ですね。林業の人はチェーンソーか。チェーンソーですね、100%。この太さは。お、やばいやばい。お、おお、あ、やべえ、俺の手が、感じの時に俺の手が入っちゃった。めっちゃ疲れた。とりあえずこれだけあれば大丈夫でしょう。野草探してこようかな。キャンプ場から10分ぐらいバイクに乗って山登ったらすげえとこに来ました。すごい綺麗。すげえな。ここでキャンプしたいな。すごいなこれ。綺麗。あったけえな。河原歩いてたら伸びる。これ全部伸びる。伸びる畑発見したんで、ちょっと伸びる取っていこうかな。これ全部カラスのエンドウだからちょっともらってくか。これ箱べかな。ちょっともらってくか。あとで調べよう。何個かもらってこう。箱べもらってきます。ナズナペンペン草。ペンペン草ね。モニノゲシかな。食えるらしいんで取ってくか。君ノボロギクだね。ノボロギクもらってくか。はい、春菊みたいな味するって言ってたな。いただきます。あれでかっ。でかっ。取らなかったから大きくなっちゃった。なんか椎茸っぽくないねこれね。グロいっすね。うん、なかなかぐるくるし。あ、でも
あ、こっちはねまだねね、こっちはね、この下とかああそうだね。ああこっちは美味しそうじゃん、ね。これはこれはうーんちょっと気持ち悪いですね。こっちはね美味しそうだけどね。取ります。あでも裏はね綺麗だから、うん、多分食えますよこいじゃあ後で一緒にバーベキューやろうか。つ。やりましょうか。うんこいつと。いただきましょう。見た目すごい。うわーちょっと今日なんかこう見ると割と遠目で見れば。画面越しだとね結構綺麗かもしれない後で食べよう、食べましょう。薪はこんだけあれば大丈夫かな。ちょっと落ち着いたんでねビールいただきたいと思います。サントリーいただき。うまい。もうちょいもうちょい。はい。小木のパンって甘いあんパンがあるからもしよかったら。ああぜひ。今日取ってきた野草、のぼろ菊、鬼のげし、夏菜、ペンペン草、カラスのエンドウにノビルに運べ、ね、全部おひたしにして食べたいと思います。やってやって。ごめんなさい、せっかくのだって。それがキャンプの楽しみだから、ちょっと。俺 A ちゃんのキャンプの楽しみを奪う気はないから。大丈夫です。のぼろ菊です。カラスのエンドウ茹でます。鬼のげし、鬼のげし茹でます。これ若い芽じゃないとダメなの、育っちゃうとトゲが強くなって食べれなくなります。運べ春の七草、伸びるはい、真っ暗。野草6種類のおひたし。じゃあたっちゃんどうぞ食べてください。いただきます。はい。じゃあこちら、これは何ですか？それ伸びる。あ、伸びるだ。伸びる美味しい。伸びるいただきます。はい。僕何いただいたらいいですか。僕ちょっとトライしてですね。じゃあカラスのエンドウじゃないですか。どうですか。カラスエンドウこれです。はい。これ普通に美味しいと思います。なんかナムルみたいですよね。パッと見。ね、そう。ナムル。あ、ナムルっぽいね。ナムル作れそう。じゃいただきます。あ、ちょっと待ってね。はい。いただきます。はい。これ何
YouTube レビューしたのこれ。 YouTube あげるよ。あれ美味しい。伸びる美味しいです。カラスのエンドそんなんでもなかった。草っぽい。ちょっと食べてみよう。うまい。じゃあのぼろ菊、これ食べてみよう。のぼろ菊です。わかるかな。暗いな。ああどうですか？食える。味の変化とかないですか？食えば食えるわ。強いて。ああワイルドだねこの味。じゃあペンペン草いただきます。あ、これうまいわ。うんこれ美味しい。ちょっと繊維っぽいけど美味しい。じゃあ箱べいただきます。あ、これ一番あ、これ一番っぽいわ。これっぽい、何っぽいのかわかんなこれっいですけど。ぽいぽいぽい。美味しい。じゃあ慶安の鬼のげし、苦味が強いらしい。ちょっと食べてみようかな。いただきます。あ、これ普通に野菜だ。いやーいいね。焚き火とビール。焚き火とビールです。いやー楽しいね。あとね1時間ぐらい焚き火して寝ましょう。今ね10時半。いやーすごい寒いですね、テントの中。今日ね氷点下ではないんで大丈夫でしょう。じゃあぐっすり眠ることを祈っておやすみなさい。寒い。おはようございます。7時。夜ね寒くて何回か起きました。だけど一応寝れたな。積み込みも終わりました。で今回ね、2回目なんですけどこのバックパック使ったの、破けちゃいました。